しとんねん。開幕早々前代未聞のチェンジが起きてしまいました。なんと私ゆかり先生がチェイスで負け、フックに釣られるという異常事態。日常茶飯事やドアホ。お、モレルちゃんが助けに来てくれたみたいやね。ありがとう。って、鬼こっち来てる。これは奥義を出すしかない。そんなんあんのか。見よう、必殺奥義カムイ。必殺奥義カムイかっこゆかりさん命名は、デッドハートをその場で使用することで発動できる先生の究極奥義。キラーの攻撃をすべてかわすことのできる反則技なのだ。おお、ええやん。で、この後は、ああ何も考えてないんかい。こんにちは、ゆすきゆかりです。絆あかりです。よろしゅう。で、冒頭のクッソみたいなぼったちデッドハードは何だったんや。私が聞きたい。え、何こいつ会話のロジック理解して変の？てか、必殺奥義ってどこら辺が必殺なんや。必殺ですよ。私が、ああ、この必殺って受け身表現。はいはい、無駄話はよしてください。これから、皆さんお待ちかねのゆかり先生講座が始まるんですから、おしゃべりは。ね。ですよ。そこはかとない殺意。まあええわ。ね、今回のテーマはごった煮です。はあ、ごった煮。うん、野菜や肉など様々な食材を一緒に煮込んだもの。ごった煮本来の意味に疑問を呈してたわけじゃないんですけど、ほら、このコーナーも何回かやってきたので、いろいろ動画は撮ってるんですよ。ほう。というわけで今回はいろいろなサバイバーでプレイをしていこうかなと。題して、これが私たちの生き様だ、サバイバースペシャル、というわけなんです。うん、まあそれならええか。うちはてっきりテーマ思いつかないから適当な動画でその場を乗り切ろうとしてるのかと思ったわ。今ビクってせえへんかった。はい、じゃあスタートです。ほら逃げんな。さあ始まりました。ああ、開幕フックとは強気ですね先生。むまだまだです。これを見なさい。おじいちゃん来てくれとるやん。優しいな。ありがとう。からのダッシュ。ちょ、なんやなんや。このキラーなんか私へのヘイト半端ないんですよ。確実にこっちに戻ってくると思います。あ、ほんまや。デイビッドの首がありえない方向へ曲がっていっとる。ぬあ、デッドハード。ナイス。小屋へ逃げ込むんや。かしこまり。うお、間に合え。やったぜ。ギリギリやな。おじいちゃんがタメ取りしてくれとる。早逃げるんや。かしこまり。ここまで距離を離せば一安心。スキルチェックこい、スキルチェックこい、スキルチェックこい、スキルチェックこい。お、おじいちゃんや。起こしてくれるみたいやな。ありがてえです。リラクゼーションタイムですね。で、あかんあかん、来とる来とる。あかんかったか。でもよく見てみ。このおじいちゃんライト持ってるね。なんと。よし、かついな。ここやおじいちゃん。キラーのアンチクショーにライトしておじいちゃん。逆や逆。それ後頭部やおじいちゃん。まあ、しゃあない。って、おじいちゃん急所早すぎやかん。ああ、これ多分フレディやから、悪夢入る前に逃げろやというメッセージや。というわけで逃げろや。ねえ、あデッドハード。ああ、こらあかん。ひぃと短くてボロ体、与えられた猶予。通称ボロ体は、キラーの心音範囲内でフックから生存者を救助すると発動します。救助された生存者は一定時間、一度だけ、キラーの攻撃を耐えることができます。おお、やるやん。まあ普通に時間切れるんですけどね。お前ほんとなんなん。おじいちゃんさすがや。ふふふ。え、なに。ふふふふふ。私の悪癖見せちゃいましょうかね。急に気持ち悪さにエンジンふかし始めるのやめろや。いつもそうだ。追い詰められてから逆転した方が面白いから、ついつい最初は加減をしてしまう。そしていつの間にか私は天使に生まれ変わり、次の儀式に導かれている。それキラーに怒られてるだけやろボケが。ああ。ん？おじいちゃんまだ助けようとしてくれてるで。なんと。もうええや。ありがとうおじいちゃん。ありがとう。やられてしもたけど気持ちのいい試合やったな。そうですね。行ってみよう。ふぅ。テンションの切り替え上手かお前は。倒れるねあちゃん。そして来たるはおじいちゃん。この度は先ほどのおじいちゃんの勇姿を忍ぶという意味でこちらの試合を選ばせていただきました。なんでちょっとおじいちゃんがやられたみたいな言い回しやねん。さっきやられたのはお前じゃドアホ。ノー。うお、急に来たな。おじいちゃんがやばい。早逃げるんや。おじいちゃん。では今日はここまでですかね。ではまた次の動画でお会いしましょう。ちょい待ち。常々思っとったんやけど、はい。なんで先生はサバイバーばかりで、キラーやらへんの？それはあれですよ。やろうとしたらなかなかマッチングしなかったからです。マッチングすれば先生の華麗なプレイングを見せてあげたんですが、ほわん。あれ？これキラーの映像やん。は、もう、あるならある言うてや。ダメー！うお、なんやなんや。これがダメなの？見ちゃダメなの？別にええやろ、減るもんじゃないし。うわぁ。あ、あれや、きっと調子悪かったんや。たまにはそういう時もあるて。あ、なんや、もう一試合やるやん。こっちが本命やろ。あ、ダメ。ごめん。